グランプリシリーズ初参戦のマリン、フリーで巻き返しも5位、本郷6位。フィギュアスケートのグランプリ GP シリーズ第2戦、スケートカナダは28日、カナダのレジャイナで女子フリーが行われ、日本勢は本田真凜16冠大校が5位、本郷里佳21、国和スポーツランドは6位だった。ショートプログラム SP 首位のケイトリン・オズモンド21カナダが合計 212.91 点で優勝したグランプリシリーズデビュー戦で、ショートプログラム10位と出遅れた本田はフリーで3位となる 125.64 点をマークして巻き返したものの、トータル 178.24 点で5位、ショートプログラム6位の本郷はフリーで 114.74 点と伸ばせず、トータル 176.34 点で順位は変わらなかった。関連記事、マリン、今日できることは出せた。ショートプログラム10位から巻き返し、5位、フィギュアスケートのグランプリ GP シリーズ第2戦、スケートカナダ第2日が28日レジャイナで行われ、女子の本田真凜16冠大校はフリーで巻き返しを見せ、合計 178.24 点の5位でグランプリシリーズデビュー戦を終えた。回転不足のジャッジが2つあったものの、7つのジャンプを着氷の乱れなく決めた。 125.64 点はフリー3位のスコア1番滑走でスタンディングオベーションを巻き起こし、場内を盛り上げた。ショートプログラムは10位発進をして、精神的にも落ち込んでいたが、見事に立て直した。本田と報道陣との主なやりとりは以下の通り。どうやって気持ちを切り替えたのか。ショートプログラムで良くない演技をしてしまって一日反省をした。気持ちの持って行き方をどうすれば良かったのかなとずっとショートのことばかり考えていた。朝の練習でもショートのことばかり考えていた。会場に入ってから思うように練習ができなくて、望んでいたレベルアップした構成ができなかった。それが次への課題になったかなと思うけど、今日できることは出せたと思う。丁寧さを心がけたのか、最初からどんなジャンプを飛び棒か考えていた。守る必要はないなと思っていた。どういう風な構成がいいか考えながら
滑っていた。会場に入ってから、たくさん練習はできず、少し不安はあった。でも、今やるべきことは、ジャンプとスピンの改善。今日は、スピンが、レベルが、4だったので、良かったと思う。どんな思いで、前日の、試合の後を、過ごしたのか。昨日は、本当に、悔しくて、午前に、試合が終わって、悔しい時間が、長かった。ちょっと、寝ようと思って、起きても、起きても、まだ夜で、どういう、演技を、すればいいのか、どう切り替えれば、いいのか、すごく悩んだ。今回はいつ自分で切り替えられたかわからないけど、ショートが悪くてもフリーでしっかり自分の演技に集中するということができたのが一番の収穫だった。